皆さんこんにちは、ワナルグルビーチです。では今回は、ギレンデバーアクシーズの脅威 V、地球連邦軍レーベル将軍編、続きをプレイしていきたいと思います。アクシーズとの戦いが激化しているんですが、まあその中でも、物量でなんとかアクシーズを押し込んでいるという状況です。まずですね、アクシーズの包囲網としては、ソロモン方面、バーワクー方面からそれぞれ部隊を展開して、アクシーズを牽制しているという状態です。で、地上なんですけども、こちらもですね、残っているオデッサ、ここをアクシーズから奪い取れば、地球上を制圧完了できるというところまで来てます。じゃあそのオデッサ上空はというと、ドコスギア一隻、これに守らせているという状態ですね。まあ、ドコスギアが就航したので、ジャミトフを乗せて、オデッサ上空で、防空任務に当たっている。まあ、そういう状態です。では、早速今回は、オデッサの攻略戦、始めていきましょう。まあ、主力となるのはやっぱりですね、ここでも、シロッコのメッサーラ。これに頼らざるを得ないので、しっかり、シロッコには活躍してもらいたいというふうに思っています。その他で言うとですね、ガブスレイには、シーバ。まあ、ガブスレイはある程度数を揃えることができているので、まあ、これ、主力として使っていこうと思います。こちらもガブスレイに、白、乗ってもらってます。で、メッサラ。ここには、マウアーですね。まあ、その他こちらにも、ガブスレイとメッサラ、配備してあります。なので、これらを使って、頑張って、この、オデッサを攻略していきたいと思います。では、早速、時間を進めていきましょう。はい。オデッサですが、連邦が39。アクシーズが37という、まあ、戦力比になっています。で、まあ、敵を封じ込めるためにですね、まあ、囲い込むように部隊を展開していたので、まあ、いろんな方面から部隊を投入できる、という言い方をすればメリットに聞こえるんですけども、まあ、実はですね、戦力が分散してしまうので、あんまり、これはいいことではないのかなと思っていますので、まあ、しっかりね、合流を目的にしながら戦っていきたいと思います。では、モビルアーマー形態になって、合流作戦に入っていきましょう。敵ですけども、どうだろうこれ。めちゃくちゃ機動力が高いですね。いきなりゼフィランサスが落とされそうだ。そんな気がしますが、反撃はしておきます。悪い。なんとかゼフィランサスは残ってくれましたね。ドミトローベンが危なそう。こちらはこのターンでモビルスーツ隊を展開しましょう。敵ですが、これ見る限りどうだろう。ドダイがこちらのガブスレイ、シーマ様のところにやってくる気配あるので、これ迎え撃ちます。あとはモビルアーマー形態に変更して、中心部へ急行と。まあそういう流れですね。まあどうしてもね、量産機っていう意味では、アクシーズ軍の方が、まあ強い機体展開してるっていうのがありますからね。ここに入り込みたかったな。ちょっとこのドムトローベンは危ないかもしれないですね。ではモビルスーツ隊展開します。確実に落とせるところから落として回りましょう。ここにいるのがキューベレーにちょっと見えるんですよね。ここにいるのがね。このキューベレーは要注意かなと思います。まあ、ハマーン自ら乗っているっていう可能性も、まあ、ゼロではないと思うので、まあ、誰が乗ってるかっていうのもね、すごく重要になるかなと思います。確認しておきます。これは、ライラさんですね。ここはグレイファントムのティアム、まあ、アルディオンあたりにちょっと乗り換えていっても、あるいはその改造していったりしてもいいかなという気はしますね。退避のためだ。すまぬ。
まずは補給線を確保したいので敵部隊を排除していかなきゃいけないんですけど、なかなか敵もね、こちらが思ってるようだ、うまい戦略が取れないようにしっかり部隊を展開してきてるので、ちょっと時間はかかりそうかなという感じはしています。ここも一気に押し込まれますからね。ドムトローベンが撃破されたら、ドムトローベンのいるところにはすかさず部隊を入れないといけないんですけど、ちょっと入れられないかもしれないですね。一番最初の部隊の配置が消極的だったかもしれないです。アルミオンなりグレイファントムなりっていうのが落とされると、それはそれですごい痛手になるので、まあそれを避けたかったっていうのがあって消極的な部隊展開になったんですけども、状況に応じてもうちょっと出してもよかったかなっていうのはありますね。ここにキュベレーがいますね。まあ誰も乗ってはいなそうです。まあなので早めに排除しておくことに越したことはないのかなという感じはしますね。できるだけね、強力な機体を前面に出して戦っているんですけども、ダメージを読み言い間違えるとですね、なかなか当て気を削りきれずにいいダメージばかり取られるっていう、まあそういう現象になるので、まあ、気をつけましょう。まあ、ここも残念ながらライラさんとジャックのパワードジム、これが2ユニット落とされてます。さあここにいるキュベレーですけど、とどめ刺しましょう。まあどうしても倒しておきたい相手と言えると思います。ここはキュベレー落としましょう。キュベレーここでは土台に乗ってるんですね。落としましたね。戦闘開始だ。さあキュベレーを落としたこの勢いのままに、残っている敵の部隊ですね、これと激突して、しかも撃破図っていきましょう。クルトが撃破されてます。量産機はねジムカスタムから前回から変わっていないんですけど、敵の方もまあ新しいモビルスーツというと、先ほど撃墜したどうでしょう、キュベレイぐらいしかないので、数の不利っていう部分に関しては、まあ、シロッコだったりっていったところのメッサラ、さらにはシーマ様のガブズレ、このあたりのね高性能機でカバーしていきたいと思います。さあここはシロッコのメッサラ、メッサラがね、撃墜されるっていう事態は避けたいですよね、どうしてもね。だいぶ削られましたが残ってくれてます。メッサラは今拠点に入ってるので、このターンで回復してくれるっていうのもねすごく助かりますね。さらにようやくですけど、部隊としては他のところから侵入してきていたチームが徐々に入ってこれそうな状態になってきましたね。前線に到着したインド方面から侵入したガブスレー隊ですね。これが前線に到着しつつあります。さらにここはメッサーラ部隊、心強いですよね。ここグレイファントムが落とされないかちょっと心配だな。大丈夫か、グレイファントム持ってくれよ。グレイファントム落とされるとね、回復拠点がなくなるっていうのと、あとは、まあ、強襲上陸がね、できなくなるっていうのもあるんで、グレイファントムはね、絶対に落とされない、気をつけましょう。まだガルダが落とされる方が、正直言ってマシかなっていうところなので。で、この後ですね、部隊の方ですが、今戦っているオデッサは、攻略の目処が立ったと言えると思いますので、ボアクーで生産に入りましょう。欲しいモビルスーツはやっぱりメッサーラかな。バイアランも強いですけどね。特に格闘がね、強いですよね。バイアランをちょっと作っておきますか。エース用に。しかもできればヤザンみたいなね、格闘の強いユニット、パイロット、そういったものに乗せておくといいのかな、という感じがします。
あとは開発をまんべんなく入れて戦闘に戻りましょう。今実行できる開発プランは特にないですね。で、オデッサ上空が抑えられたので、ドコスギアに関してはアーバー空方面へと転進してもらいます。ではオデッサの攻略戦続きです。部隊数29と20ということで、戦闘を再開。まあ有利ではあるものの、やっぱり敵のね、高性能モビルスーツ、これには注意が必要かなというふうに思います。シーマ様ももうちょっとでね、前線に到着できますね。今ここにいます。シーマもできればシロッコと同じガブスレあたりに乗り換えてもらうといいのかなっていう気はちょっとしましたね。さあ、正しく生産ですね、開発完了した最初のファーストロッドになりますけども、バイアランですね、ここにいます。まあキャラクター残念ながら乗せられていないというのはあるんですけどね。あとゴリノクサマーンも新しく入っています。まあ策的にうまく使っていければいいかなという期待ですね。バイアランはどうだろうな、あの原作に近い形でジェリドとかに乗せてもいいし、先ほどお話したように格闘の強い、例えばヤザンなんかに乗せてもね、面白いかなっていう感じはしますね。さあ、徐々に徐々に敵基地中心部へと迫っていきましょう。ここもバイアラン、誰もユニット乗ってないですけど、うまく敵を撃破してくれています。そしてシロッコです、まあ、削られた後しっかりいい拠点で回復できたので、ここでまたね、しっかり敵を削っておきましょう。敵を中心部へどんどん追い込んでいます。このまま行けばこのターン、まあ遅くとも次のターンで地上オデッサ、ここの攻略は完了できそうですね。さあ、残っている敵の戦力も多くないので、このまま全滅させにかかります。まあ、序盤はね、やっぱり量産機同士の消耗戦になると、ジムカスタムが精一杯の連邦軍は、やや押され気味になってしまいましたけども、前線にエースが集結してくると逆転できたかなというところですかね。しっかり各エースパイロットたちが戦果を上げてくれた。まあその成果かなと思います。まあ、最後もここは、シロッコにちょっと落としてもらいましょう。これで地球上に侵攻されて奪われていたアクシズの拠点はすべて奪還という形になります。レヴィル将軍、アクシズの戦力は低下し、本拠地宇宙要塞アクシズの攻略が可能です。アクシズ制圧作戦を提案します。ようやくアクシズの攻略作戦ですね。これが打てそうです。我が社はキングで、これによって何が変わるかというと、まずアクシズ軍のどうでしょう、部隊どれくらいいるのかとか、その辺の調合を行いましょう。68ユニットか、ハンマハンマ作ってますね。しかもいや、これは強いな。うん、まあちょっと戦力を用意して、次回はじゃあこのアクシズの攻略戦を行っていきたいと思います。今回は一旦ここまでにさせていただきます。